リマホミニ劇場。パジャマだけでなく俺に似合いそうな服を片思い時代から買っていた黒沢、無駄遣いするなよ。無駄じゃないもん。着るかどうかもわからない服をこんなに。あ、なんかこれ既視感あるな。妄想の中で見たやつだ。よかったらもらって。うん。